皆様こんにちは、セリナです。今回は5月22日予約開始、6月5日発売、ルナソルアイカラーレーション N 限定色 EX16 ミスティッククラリティをルナソル様よりギフティングいただきましたのでご紹介していきます。こちらのチャンネルではメイクアップアーティストとメイク講師、そしてラピス認定16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私がパーソナルカラーを交えた新作デパコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。先日ルナソル様のイベントにご招待いただき新作をお試しさせていただきました。今回の動画では中でも特に大注目の限定色 EX16 のパレット1色ずつのパーソナルカラーレビューと単色塗りパレット全色を使ったメイクルックを作ってご紹介した後に同じクラリティシリーズの人気色15番フローレスクラリティと既存色の中で一番色味のニュアンスが近いと感じた09グレープメドウと比較しながら違いもご紹介していきます。少しでもカラー選びの参考になれば嬉しいです。この度 YouTube メンバーシップを開始しました。特典やどんな内容を発信していくのかなどは詳細動画でご紹介しておりますのでぜひこちらの動画もチェックしていただけたら嬉しいです。皆様のご参加お待ちしております。ご紹介するのは限定色 EX16 ミスティッククラリティ。透き通る光に溶け込む青みニュアンスが神秘的なミスティッククラリティ。それでは数量限定色 EX16 ミスティッククラリティのパレット1色ずつのパーソナルカラーレビューと単色塗り、パレット全色を使ったメイクルックをご紹介していきます。EX16 ミスティッククラリティ、パレット1色ずつをパーソナルカラーに分けると、左上はブルベ夏、ブルベ冬におすすめ。クリアなベースにシルバー、ブルー、ピンクのつぶら目がきらめくグリッターカラー。青みが得意な方、ブルーベース全般におすすめ。右上はブルベ夏におすすめ。ホワイトに近い明るい青みピンクに微細なラメが艶めきます。青み、明るさが得意な方に使いやすいです。単色塗りならライトサマー、ミューティッドサマー、ブルベ夏全般のベースにもおすすめ。左下はブルベ冬におすすめ。深みのあるパープルブラウンのベースにブルー、ピンク、シルバーの大粒ラメがたっぷり輝きます。青み、深み、大粒ラメのコントラストが得意な方に使いやすいです。16タイプのパーソナルカラーにおけると、ビビッドウィンター、ディープウィンターにおすすめ。右下はブルベ夏、ブルベ冬におすすめ。ほんのりくすんだ深いパープルにブルーの微細ラメがきらめきます。青みが得意な方、ブルーベース全般の締め色におすすめ。それではパレット1色ずつをまぶたの上に単色塗りして実際のカラーや質感を見ていきます。1色目左上のカラーです。1色目からこんな感じでたっぷりの大粒ラメで華やかな輝きを楽しめます。この質は軽めなのでラメのざらつきもなく使いやすいです。1色目単色塗りだとこんな感じです。クリアなベースに大粒のラメがたっぷり輝きます。透け感と透明感があって儚い印象に見せてくれます。軽やかにラメをまといたい時におすすめなカラーです。続いて右上のカラーです。こちらは細かいパール感でまぶたに自然な立体感を与えてくれます。2色目単色塗りだとこんな感じです。かなり淡めのカラーですが、まぶたの上でもほんのりくすんだニュアンスの柔らかいピンクカラーを楽しめて、自然に透明感をプラスしてくれます。反対に塗っている1色目と比較をすると質感の違いがかなりわかりやすいと思います。1色目と2色目、それぞれ引きで見るとこんな感じです。続いて左下のカラーです。こちらはこのパレットの中でも特にラメの粒も大きくて、ラメの量もたっぷりな宝石のようなカラーです。3色目、単色塗りだとこんな感じです。
ラメ自体の粒もかなり大きく、ラメの量もたっぷりですが、ベースのカラーがかなり深みがある効果で、よりラメのきらめき感がしっかり際立って、コントラストの強いキラキラ輝く目元に仕上げてくれます。陰影感とラメの輝き、そして立体感を一色で叶えてくれるので、単色塗りでもとても可愛く仕上がるカラーです。最後、右下のカラーです。こちらはパレットの中でも一番発色がしっかりしていて深みがあります。しっかりまぶたを引き締めたい時に使いやすいです。4色目、単色塗りだとこんな感じです。ルナソルアイカラーレーションの他のパレットの締め色よりもさらに深みがあって発色がしっかりする感じがしますが、粉質が柔らかいので指塗りでもムラなく調整しやすかったです。かなり微細なブルーラメが入っている効果で角度によってキラリと透明感が光るところも可愛いです。3色目と4色目、それぞれ引きで見るとこんな感じです。では、ここからはパレット全色を使ったメイクルックをご紹介していきます。まず、右上のカラーを指に取って、上まぶたのアイホール全体にのせていきます。まずはこちらのカラーでまぶたを自然に整えていきます。絶妙なニュアンスを与えてくれる仕込みカラーです。続いて左下のカラーを指に取って、上まぶたの目を開けた時にカラーが見える位置まで重ねていきます。今回はこのたっぷりのグリッターカラーをしっかりのせて、きらめき感を強く出していきます。ベースに右上のカラーを仕込んでいることで、色味が柔らかく調整されて、暗すぎる印象にならずに使うこともできます。チップの細い面にも取って下まぶた全体にものせていきます。下まぶたにのせてもこんな感じで贅沢なきらめき感が楽しめて可愛いです。続いて右下のカラーを指に取って上まぶたの目尻3分の1に締め色としてのせていきます。同系色なのでラメのカラーのイメージを壊さずに自然に目元に立体感を与えてくれます。最後に左上のカラーを指に取って上まぶたの黒目の中心にのせていきます。最後にさらにラメ感を足していきます。はい、パレット全色を使ったメイクが完成しました。同系色でまとまっているので、全色を組み合わせても喧嘩することなく、統一感のある透明感メイクを楽しめます。細かくパーソナルカラー分けをすると、寒色系のパープルアイシャドウではありますが、青みが強すぎなくて、程よく血色感も残してくれるところが絶妙に使いやすくてすごくいいなと思います。今回はラメカラーをたっぷり重ねてみましたが、組み合わせ方によってナチュラルな印象も楽しめそうです。ラメ好きの方にはぜひチェックしていただきたいアイシャドウです。引きで見るとこんな感じです。続いて同じクラリティコレクションの定番の人気色15番フローレスクラリティとの違いも見ていきたいと思います。まず数値で比較するとこんな感じです。輝き感のあるカラーとマット寄りで落ち着いているカラーの質感の配色は似ていますが、限定色 EX16 は全体的に青みニュアンスの血色感パープルカラー、15はベージュやブラウンを基調としつつブルーのラメがアクセントになるカラーです。ではこちら側に EX16 を残したまま反対側に15番を使ってメイクをして仕上がりの違いも見ていきたいと思います。まず右上のカラーを指に取って上まぶたのアイホール全体にのせていきます。こちらもかなり微細なパールを感じるベーシックなベースカラーです。EX16 と比較をすると黄みが強くより肌なじみが強い感じです。続いて左下のカラーを指に取って上まぶたの目を開けた時にカラーが見える位置まで重ねていきます。ラメの粒の大きさやラメの量など贅沢な輝き方が同じですよね。こちらのカラーの方がかなり黄みが強いベーシックなブラウンといった感じで、ラメもゴールドカラーです。チップにも取って下まぶた全体にものせていきます。続いて右下のカラーを指に取って目尻3分の1に締め色としてのせていきます。こちらはオーソドックスな黄身ブラウンの締め色です。発色もしっかりしています。最後に左上のカラーを指に取って上まぶたの黒目の中心にのせていきます。このパレット唯一の寒色系カラーです。
ブルーとシルバーのラメが華やかに光ります。はい、EX16 のミスティッククラリティと15フローレスクラリティを比較すると、こんな感じの違いです。どちらもグリッターのような華やかなラメ感を楽しめるところは共通していますが、カラーのニュアンスや仕上がりのイメージが全然違いますよね。ベーシックなカラーニュアンスに大粒ラメのきらめき感をプラスしたい方は15がおすすめ。青みに寄りすぎない血色感が残るパープルで、自然にカラーニュアンスも取り入れたい方は EX16 がおすすめです。こうして比較してみるとよりそれぞれの良さが際立つと思います。引きで見るとこんな感じの違いです。続いて、アイカラーレーション N の既存色の中で一番色味のニュアンスが似ているなと感じた09のグレープメドウとも比較してみたいと思います。スウォッチで比較するとこんな感じです。全体的に青みニュアンスのパープルという点は共通していますが、EX16 は全色が青みニュアンスで深みが強いのに対して、09はニュートラルなカラーが入っていたり、ミディアムカラーや締め色もそこまで深みが強すぎないところがポイントです。では、こちら側に EX16 を残したまま、反対側に09を使ってメイクしていきます。まず、右上のカラーを指に取って、上まぶたのアイホール全体にのせていきます。こちらは通常のシリーズなので、大粒のラメが入っているタイプではないですが、かなり微細で明るめのラメがたっぷり入っているので、単色塗りでもまぶたを明るく仕上げてくれます。続いて左下のカラーを指に取って、上まぶたの目を開けた時にカラーが見える位置まで重ねていきます。このカラーは発色がかなりしっかりしていて鮮やかめなところがポイントです。色味をよりしっかり楽しみたいという方におすすめです。しっぽりも取って下まぶた全体にものせていきます。続いて右下のカラーを指に取って上まぶたの目尻3分の1に締め色としてのせていきます。締め色も深みがあってしっかり目元を引き締めてくれます。最後に左上のカラーを指に取って上まぶたの黒目の中心にのせていきます。割と唯一のニュートラルカラーでほんの少し温かみをプラスしておきます。はい、EX16 ミスティッククラリティと09グレープメドウを比較するとこんな感じの違いです。一見カラーニュアンスが似ているように感じる2つですが、比較をしてみると質感はもちろんカラーのニュアンスもかなり違うのが分かりやすいと思います。こうしてみると EX16 の青みに寄りすぎていない血色感が残るパープルの感じが分かりやすいと思います。よりしっかり青みを感じられるようなクールなパープルカラーを楽しみたいという方や、高発色で色味をしっかり出したいという方は09がおすすめ。カラーと大粒ラメが溶け合うようなニュアンスを楽しみたい方や、パープル系を使いたいけれど血色感も残したいという方は EX16 がおすすめです。それぞれ引きで見るとこんな感じです。はい、ではこんな感じでルナソル大注目の限定色 EX16 ミスティッククラリティを徹底レビューしていきました。今回のコレクションは贅沢のラメの輝きが綺麗なのはもちろんですが、カラーのニュアンスもすごく絶妙で使いやすいなと思いました。予約開始日は5月22日から、発売日は6月5日ですので、気になった方はぜひチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、お気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。